はい、矢沢渡船で今日も3番に上がってます。海はこんな感じですね。釣れてないです。全然ですね。人もほとんどいない状態。やっぱいる人の多いところが釣れるんでしょうね。人の少ないとこばっかり行っててもダメですね。今度は違う場所に登ります。3番は潮目のある朝だけ調子は良かったですね。以上です。